客さん日本人ですよね。うん。日本語で言ってた。あ、なんか文もいるんですか。いや、もう向こうでもいいかな思うんだけど。ああ、映像で見て。うん、こうやって、まあ、こう外すっていうのは分かるやろでの。こうやって伸びてんの。うん。一旦バラしてから。バラし方も分からんやろで。これは最初から組み立てれば元に戻るってことですか。いや、ここのバネが、ここにこの溝が、ここのちょぼ出てるでしょ。はいはい。これ、ここの隙間にこう入らなあかんねんけど、これが横に寄ってしまってると思うんやって。パーンってやると、ちょっと沈んでしまって、今はちゃんと綺麗なやつやで、真ん中に来てるけど、これが大変なんや、ちょっと元に、真ん中に来るの、やるの。この真ん中に、ちょっとここのこれが、まっすぐ、ここ、センターに来るように、やってもらって、んで、これもこれが真ん中に来てなかったらもう一回せなあかんけどね。変わっちゃうんですか。こうやって、落ち着いてればいいんやけど、それからここをギューッと、バネを、真ん中に来て固定できるよ、固定っていうかの、今がいい状態。今これ真ん中に来てるでしょ。で、こっち側から見ても見えるんやってね。真ん中に来てんの。これが溝あるで、この溝に入りやすいんや。それが来てないと、こうやってちょっと曲げたり、なんやかんやして、真ん中に来るように、で、この状態で真ん中に来てたら、こうやって締めるんやね。で、ここにセットして、ここに来るで、このバネが、ここから出るように、ネジを締める前に、ここの溝が、ここのバネで、出てるところに、はまり込むようにセットする。んで、
スプリングがここのこれがバネでこの間にガニ引いてないとダメで、この状態でできたらネジをでこれをこっち向きにするとバネが効いてこれが、で、緩めるときはここを持ってあげる、で一つずつ緩くするとき、緩くする。これようお客さんやるんやけど、このままパーンっていってもやの。ほなまたバネ外れてまうんで、そこだけ注意するように書いといてもらえます。ほんで完成。